Yeah!
ったところ。最後の最後に選手一丸というか、はい、なんか、まあ、この他のチームのいろいろ昇格トーナメントとかも絡むということなので、はい、責任を持って戦えたんだと思います。そうですね、まあ、ここに集まってくる選手は、まあ、そういうエリートとかそういうわけではなくて、まだサッカーに行きたくて、やる場所を求めてきている学生なので、ただそういうレベル的に、まあ、この先サッカーをっていうことではないので、まあ、学生としての、まあ、これから社会に出てくる上での、まあ、サッカーとしてそういう部分をしっかりやっていかなきゃいけないということで、まあ、なおかつここにグラウンドもあって、授業としてサッカーを活動しているので、まあ、メインのサッカーの部分はやっぱりこういった競技としてのリーグに参加しているので、まあ、なんとかそういう部分を高めていくという、はい、はい、ただ学生としての部分が最優先な。なるほど、わかりました。今シーズン戦った学生が残る学生はやっぱり、まあ、今年の悔しさもあるだろうし、で新しく入ってくる選手とか含めてまたチームは変わってくるので、まあ、こういった残留争いにならないように、まあ、最初から本当に覚悟を持って残る学生が、新しい戦力というか学生をまた引き上げてほしいなというのは思いますし、はい、変わっていければいいかなと思います。そうですね、出たら、まあ、いつも通りやろうとは決めました。気持ちはそうですね、まあ、いつそれも、まあ、いつも通り、ちょっといつも通りって感じでした。はい、ありがとうございます。選んだ理由はそうですね、最初はサッカー続けるか迷ってて、で、コアクイーンの方が決まりますって言っていて、夢であるプロに近づけるかなと思って自分、海外に挑戦できるんですよ。そうです、このままだとまだちょっと厳しいと思うので、まあ、いけると思います。今後のサッカー人生も頑張ってください。ありがとうございました。
そうですね、まあ、悔しいのは悔しいですけど、サッカーなんで勝ち負けがどうしてもついてくるので、まあ、今回は残念ですけど、藤沢、藤沢が目指すのは、あくまでの J リーグ、藤沢からということで、まあ、土台をもうちょっとしっかり、この先、5年、10年かけて作って、JFL、J リーグっていうところまで上がれるように、僕もお手伝いできるようにしていけた、いけたらいいかなと思います。はい、まあ、そうですね、初めてというか、まあ、1年目なので、まあ、お互いのチーム、2チームが1つになるのはものすごく難しくて、やり方も違ってったチーム同士なので、一緒に1つになって、選手たちとフロント、すべてが1つになるという、そんな簡単なもんじゃないのかなと、まあ、1年でだいぶいいところまではできたのかなと。やっぱフロントもあの現場もやっぱりそんな簡単にはいかないかなと思いました。そんな甘くないと思います。そうですね、やっぱあのフロントサイドもいろいろコーチ陣もたくさんいて、まあ、あのいいチームにはなってると思いますけど、でもやっぱりこういう一発勝負の場でああいう結果になってしまうのが、やっぱりこれを解決していかないといけないのかなと、まだまだかなと。そうですね、2022年はもうそうですね、終わりましたので、23年今年どのような形でいるかって言ったら、具体的にはすごい難しくて、まだこれからまたですね、明日以降フロントサイドでいろいろ話をして進めていく形になるので、まだ抱負という抱負はないんですけど、もう来週また選手権始まるんで、そこに向けて休まずやっていきたいと思います。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。今はもう僕はベテランの選手としてキャプテンとして、まあ、チームが勝てなかったことっていうのはもう全部やっぱ自分の責任だと思ってるんで、まあ、どの試合も負けた試合はやっぱ自分の責任だと思ってプレーしてるんで、その2022年のあの年末にやった昇格戦も勝てなかったですし、まあ、今日も勝てなくて、やっぱそういった中で最後のところで、まあ、サッカーの難しさっていうのはすごい今日感じたし、まあ、それはもう本当僕の責任かなっていうのはすごく感じます。まあ、社会人っていうリーグはやっぱ特殊なリーグだと思うんで、まあ、もちろん仕事をしながらやってる選手もいれば学生もいれば、やっぱなかなか練習も人数が揃わなかったり、まあ、そういった中でやっぱこうどうチームとして合わせていくかっていうのは非常にやっぱ難しいなっていうのは感じます。で、まあ、エブリサー、フリサーユナイテッドって、まあ、今年が去年ですか合併して、やっぱ若い選手が非常に多くて、まあ、本当いい選手、このリーグではもったいないような選手も多い中で、まあ、自分は後ろからそういう若い選手をやっぱ気持ちよくプレーさせるために、もうどんどんやっぱ自分の特徴を出して、もう失敗してもいいよみたいな感じでどんどんチャレンジして、まあそうやって個人でやっぱカテゴリー上げていってほしいですし、もちろんこの藤沢っていうチームでカテゴリー上げるのは一つなんですけど、まあサッカー選手ってやっぱ個人で昇格していくっていうのもあるので、いい選手が多いので、まあそういったところをどんどん試合でチャレンジしてアピールしてほしいなっていうのは常に思ってます。そうですね、まあ、藤沢市から J リーグを目指すっていうところで、まあ、そこで多分こう、まあ、僕もそのフロントっていうか、まあ、選手として活動しているので、そこの詳しいところにはなかなか口は出せないですけど、立場的に。ただやっぱ藤沢市っていう町はポテンシャルがある町だと思うので、まあ、それが2つよりやっぱ1つになった方がパワーを増すと思いますし、いろんな方が協力してくれると思うので、まあ、そこはいい方向に行ってるとは思うので、あとはやっぱカテゴリーどんどん上げることでもっともっとこう藤沢を応援しようっていう方が増えてくれると、まあ、非常に理想なんですけど、まあ、そういった面でやっぱ今足踏み県2部リーグで足踏みをこれで3回目ですかね、3年しちゃってるんで、まあ、本来なら本当関東一部とかスムーズに行けば行ってるとは思うんで、まあ、
非常にもったいないっていうのと、まあ、まだまだ若い選手が多いのでそういう選手が頑張ってもらってこのクラブをもっともっと大きくしていってほしいなと思います。まあ、サッカー好きだっていうのと、今、まあ、子どもたちに指導したりいろいろサッカー観戦したりってあると思うんですけど、サッカーの楽しみっていろいろあるとは思うんですけど、やっぱプレーするのがやっぱ一番楽しいなっていう純粋な気持ちから、まあ、あとは自分が相模原の時にこう県リーグから J リーグまでっていうところで昇格したっていう経験があるんで、まあ、そういうものをこの藤沢に与えられたらいいなっていう思いで、まあ、でも毎年1年1年もうラストだラストだっていう気持ちで、まあ、今日の試合もそうでしたけど、まあ、そういう気持ちでやってるので、まあ、これからのことはまたちょっとまた考えなきゃいけないなと思ってます。まあ、そうですね、いきなりまあ切り替えるっていうのは非常に難しいですけど、まあ、すぐ天皇杯の予選とかも始まりますし、まあ、このチームを少しでもこう発信できるように、ちょっとそういう大会もやっぱ勝ち進みたいですし、まあ、あとはやっぱ今日負けた悔しさっていうのは持ちながら常にやっていかないと、まあ、そうやって思いで1年1年やってきたんですけど、まあ、何が足んなかったのかなっていうのは正直あるとは思うんですけど、まあ、今年はまた非常に難しい戦いにはなると思うんですけど、もうしっかりこの悔しさを忘れずに日々大切にやっていきたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。